のどうもサザナイスです。皆さん27枚目シングルごめんねフィンガーズクロスの縦型 MV 見ましたか？この縦型 MV はスマッシュっていうアプリ、グルメの坂道も配信してるんで知ってる人も多いと思うんですけど、スマッシュっていうアプリで独占配信されてる、縦型2日から配信されてるんですけど、これがめっちゃいいのよ。何がいいかって、通常の MV と全然違う。通常の MV をちょっとこうなんだろう、コンパクトというかにしたバージョンぐらいの感じなのかなと思ってたら、もう全然違う。曲は同じだけど全く別の MV になってて、どういう MV かっていうと、46階まであるエレベーターが舞台で、まあ、ほぼほぼそのエレベーター内で MV 完結してるっていう。最初さくちゃんが1階に止まってるそのエレベーターに乗り込んで46階を押すっていうシーンからスタートして、こうどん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 階が上がっていく。 MV の中で階が上がっていって、でそのエレベーターが上昇するごとにメンバーが入れ替わるのよ。複数で唐揚げ姉妹の時があったりとか、あとはカッキーとヨラちゃんの時があったりとか、あとはエレベーター内で一人一人振り付けダンスしてるシーンがあったりとか、結構アップめな感じで歌ってるシーンとか、あとフィンガーズクロスのこのポーズをしてるシーンとかあって、特に水木のこのポーズの時エグかったっす。結構後半の方なんですけど、マジでエグいっすね。個人的にめっちゃ面白かったとこがあって、メンバーがそのエレベーターから出ていく時にみんなフィンガーズクロスのポーズしながら出ていくんよ。結構そのサクちゃんがずっと乗ってて、サクちゃんに別れを告げるみたいな感じで、あのじゃあねみたいな、手を振る、またねみたいに手を振る感覚でポーズしてんのね。ポーズしながら出てくるのがマジで面白い。マジで全員やんのよ。全員やりながらこう出てくるのね。めちゃくちゃそれが面白かった。あとは縦画面を分割してたりとか、色付きのライトでメンバーがパフォーマンスしてるシーンとかあったりとか、結構盛りだくさんになってて、エレベーター内を斜め上から監視カメラみたいな感じでのこうアングルもあったりとかして、本当に自分がそのエレベーター内にメンバーと一緒にいるような感覚になれたりとか、そのさっきの言った上からのカメラの目線だと、もうなんか天井にだからこう張り付いて見てますよみたいな、上から見てるよっていうね感覚になれたりとか、通常の MV とはまた違った縦っていうのを活かした舞台と演出になってて、めちゃめちゃいいんで、まあこれね今無料でもう見れないんですけど、無料のねその1ヶ月間のトライアルあるんで、それ使ってぜひね皆さん見てみてほしいなと思います。最後に僕がさっき言った特に良かった水木のフィンガーズクロスシーンのポーズを再現して終わりたいと思います。こんな感じ。ぜひチャンネル登録、高評価、あとツイッターとインスタグラムもやってるんで、そっちのフォローもよろしくお願いします。バイバイ。